こんばんは。ウィークリー千葉県、小杉真希です。春本ゆなです。この番組では毎週千葉県のさまざまな話題をお届けしています。番組のおしまいには素敵なプレゼントのお知らせもありますので、そちらもお楽しみに。まずは県からのお知らせです。新型コロナウイルス感染症の陽性となってから療養が終了するまでの流れについて県ホームページで公開しています。新型コロナウイルスはいつ誰が感染してもおかしくありません。すでに感染された方だけでなく、感染が心配な方も確認をお願いします。合わせて自宅で待機療養されている方、ホテルで療養される方への情報、濃厚接触者の自宅待機の期間についての情報も県ホームページで公開しています。詳しくはコロナ千葉県診断で検索してください。また濃厚接触者について患者の感染可能期間において同居あるいは長期間の接触があった、適切な感染防護なしに患者を診察看護もしくは介護していた、手で触れることのできる距離で必要な感染予防策なしで15分以上の接触があった、このいずれかに該当する場合は総合的判断の上濃厚接触者となります。詳しくはコロナ千葉県濃厚接触で検索してください。以上、県からのお知らせでした。特集です。ゆなちゃんのリポートでお送りします。はい、今日はさわらのおひなさまです。まきさんはおひなさま毎年飾ってますか？もう何年も飾ってないですね。でも今日の特集を見たらきっとまた飾りたくなると思います。じゃあしっかり見ますね。そのおひなさまなんですが、今回さわらを選んだのはなぜでしょうか？そう思いますよね。なぜさわらでおひなさまなのか、 VTR をご覧ください。できました。なんでさわらでおひな様とスタジオのまきさんをはじめ皆さんそう思うかもしれません。そのヒントがあちらにあるんです。伊能忠敬記念館。江戸時代日本全国を測量して驚くほど正確な地図を作った伊能忠敬の地図や測量道具を展示する博物館です。伊能忠敬って教科書にも出てくる有名な人ですよね。はい、そうです。伊能忠敬は17歳でこの佐原の伊能家に婿入りしまして、家業だった商売で成功を収めました。でその後隠居した後にですね、50歳で江戸に出て天文学を学び始めまして、その後55歳からその知識をもとに全国を10回に分けて測量して全国の地図を作ったという人なんですね。そうしてできたのがこのとっても正確な日本地図というわけなんですね。はい、そうですね。ここまで大規模な測量ですと、おそらく皆さん、江戸幕府がその費用を全面的に、出してくれてるんじゃないかと思われると思うんですが、実はそうではなくて、最初の頃は忠敬がほとんど自費で自分で賄っていたんですね。すごいですね。今のお話の中におひな様に関するヒントがあったんですか？はい、まきさん、江戸時代に思いを馳せながら考えてみてください。伊能忠敬は最初の頃の測量の費用をほとんど自費で賄いました。情熱家でさらにお金持ちでもあったんですね。17歳で商家に婿入りしてから商いを通じて得た財産です。そして佐原にはそうした商家がたくさんありました。わかりました。佐原は江戸時代水運で栄えた町ですから、豊かな商家ではこの伝統の品々と同じようにおひな様も大切に受け継がれてきたということですね。そうなんです。もちろん伊能家の人たちもご覧のようなおひな様を飾って楽しんでいたんです。こんな風に佐原の町には昔からのおひな様が今もたくさん残ってるんですね。
そうなんです。そうした家々に伝わるおひな様やお店自慢のおひな様などを町中に飾るさわらひなめぐりというイベントが開かれているんです。ここはさわらの中心街にある交流館です。ここには大正時代から現代のおひな様、そして吊るし雛も飾られています。さわらひなめぐりはさわらおかみさん会が中心になって行っています。この季節さわらではたくさんのお店でその家に伝わるおひな様ですとか様々なおひな様が展示されています。じゃあ今日はいくつかご案内していただいてもよろしいですか？はい、もちろんです。県道沿いに歩いています。店先に置かれた可愛いおひな様が心を和ませてくれます。ひなめぐりって書いてある、あ、はいはい、あのピンクのあれですね、はい、絵が目印になっていて、これは招き布、おひな様を飾ってあるお店の目印です。ここが私の家なんですけど、はい、まずこちらからご案内しますね。はい、お邪魔します。平塚さんのご自宅は江戸時代から続く呉服屋さん。ちなみにこの建物は県の文化財にも指定されています。ここにはですね、江戸時代、おそらくですけど江戸時代から明治、大正、昭和、新しいものですと平成のおひな様も置いてあります。その中でもぜひ見ていただきたいのがこちらの次郎左衛門雛ですね。次郎左衛門雛、はい、おひな様にはちょっと珍しく、あの作者の名前のついているおひな様です。で、特徴はこの丸顔で目が細くてお鼻がかぎ鼻になってるっていうのが特徴ですね。確かに今までの思ってたひな人形と全然顔が違いますね。はい、このおひな様は 3.11 の震災の時にあの蔵を大修理したんですが、それでそこを片付けたら出てきたおひな様なんですよ。お宝ですね。でこの刀がこうヒュッて上に上がってるのがなんか江戸時代の人形の特徴なんだそうです。可愛らしい、はい、顔がなんか丸々としていてね。そうですね、なんか我が家のおひな様みんな丸顔のおひな様が多いです。こちらのおひな様も可愛いですよ。あ、本当だ。ここのおひな様はブランコに乗ってるんですね。はい、可愛い。さわらに古くからある造り酒屋です。こんにちは。こんにちは。おひな様って見せていただけますか？はい、こちらご自由にあのお入りになってご覧になってみてください。 ありがとうございます。すごい素敵なおひな様があります。楽しみ。造り酒屋ならではの広い敷地、石畳の通路を抜けると素敵なおひな様ですよ。足元気をつけてください、ここ、はい、はい、そこには素敵な中庭がありました。この風情のあるお庭ときらびやかなお人形の組み合わせが素敵ですね。そうですね、こちらのおひな様はね、お顔がちょっとね、うりざね型で、はい、お家によってね、おひな様のお顔も違います。そうですね、違いますね、はい、続いてやってきたのはホテルです。こちらのおひな様も私のおすすめなんですよ。なんか建物もすごく素敵ですね。この豪華な空間に合っていてとても素敵なおひな様ですね。そうですね、さわらの中心を流れる小野川沿いの通りにやってきました。出汁と呼ばれる船着き場にも可愛いおひな様が飾られています。ここでちょっと一休みです。おしゃれなドリンクを片手に小野川沿いの景色を楽しみます。さわらのおひな様はいかがでしたか？はい、いろいろな時代のおひな様を見ることができて歴史を感じたし、さわらの街並みも楽しめてすごく楽しかったです。よかったです。
江戸情緒のある佐原の町に歴史を感じさせてくれるお雛様の数々、のんびり雛巡りを楽しみたいですね。見どころがぎゅっと凝縮されている町なので歩いてみても楽しいと思います。で、VTR でご紹介した交流館などにはこの佐原ひなめぐりのチラシが置いてあります。裏面はこのようにイラストマップになっていますので、このチラシを片手にひなめぐりをするといいと思います。表の写真も素敵ですね。これは佐原ひな船春祭りというイベントで、3月5日土曜日に感染対策をしっかり行った上で開催予定だということです。春を感じられる素敵な催しになりそうですね。はい、以上特集でした。千葉コンシェルジュです。今回は袖ヶ浦市のご当地グルメを紹介します。はい、お待たせしました。ホワイトガーラーメンです。かなり白いスープですね。豚骨スープでしょうか。一見豚骨ラーメンのように見えるんですけど、実はこれは牛乳なんですよ。牛乳を使ってるので真っ白いスープとなっております。実は千葉県は酪農の発祥の地でありまして、中でも袖ヶ浦市は酪農が結構盛んなんですよね。袖ヶ浦市の特産品である牛乳を使ってご当地のラーメンを作ってみたいと思いました。で、できたのがこのホワイトガウラーメンとなっております。当店では牛乳の独特の癖を取るために生姜を使ってます。そしてクリームチーズを使ってスープにコクを出しております。牛乳を使っているからホワイトなのは分かりましたが、ガウラーメンというのはどこから来ているんでしょう。袖ヶ浦市のラーメンということで、袖ヶ浦ラーメン、ガウラーメンという名前を付けさせていただきました。それとこの袖ヶ浦市のマスコットキャラクターガウラ君にちなんでガウラーメンとも言われています。なるほど、納得です。現在こちらのラーメンは袖ヶ浦市内4店舗で提供されています。それぞれのお店でいろんなガウラーメンを楽しめることができると思います。ぜひ袖ヶ浦市に来ていろんなお店で食べ比べてください。お待ちしております。豚骨かと思ったら牛乳でしたね。ちょっと味の想像ができないんですけど食べてみたいです。それぞれのお店で違う味というのも面白いですよね。それではプレゼントです。今週は今ご紹介した袖ヶ浦市のご当地ラーメンのセットを3名の方にプレゼントします。ご覧の必要事項、番組の感想を書き添えの上ご応募ください。さて、ウィークリー千葉県、そろそろお別れの時間となりました。来週の特集は横芝光梅ともつと題してお送りします。それでは今週はこのあたりで失礼いたします。